長須桃子。カヌー選手として今活躍している一人です。佐倉市出身在住の長須さん、カヌー練習に励む姿は真剣そのものです。長須さんは2023年に行われたカヌースラロームジュニアアンダー23アジア選手権大会の女子カヤックシングルで準優勝、世界ジュニア選手権の女子カヤッククロスで7位入賞を果たし、世界で活躍している選手です。今回の特集ではそんな長須さんの素顔に迫ります。長須さんは2005年4月19日生まれの18歳、生まれも育ちも佐倉市という生粋の佐倉っ子です。カヌーを始めたのは小学3年生の頃、もともと水泳をやっていましたが別の競技でトップを目指したいと思ったことがきっかけだそうです。今まで泳いで進むばっかりで道具を介して進むっていう経験があまりなかったので、とても難しくて、それが楽しかったです。カヌーを楽しむ長須さんの才能はすぐに開花し、小学4年生から夏の全国大会で3連覇を果たしました。ところで皆さんはカヌー競技について知っていますか？カヌー競技といっても種目はこれだけあるんです。水泳のように平らな水面を進んでタイムを競うものや、流れのある川を進むものなど様々。アクティビティとしてもよく聞くサップと同じパドルを使って前に進む仲間です。さらにカヌー競技は水かきが片側だけついているパドルを使うカナディアンと、両側についているパドルを使うカヤックの2つに分かれます。この中で長須さんは2021年からカヌースラロームでアンダー18の日本代表、2023年からはアンダー23の日本代表を兼務し、日本オリンピック委員会強化指定選手に選出されています。海外の大きな選手、体が大きな選手にもその技術的な流れを使って渡るとか、そういうスピードとかで勝てる可能性が十分にあることと、あとは練習しててとっても楽しいことがすごい一番の魅力だと思います。カヤッククロスはその最初負けていても何が起こるか分からなくて、最初から最後まで手に汗握る感じで、もう見ていてすごい楽しいところと、あと勝ってるか負けてるか順位が分かりやすいので応援しやすいってところも魅力だと思います。世界ランキング140位の長須さん、さくらから世界を見据えています。コロナの影響もあって去年の8月が初めてでして、その時に本当に日本とカヌー、世界のカヌーの競技力の差というか、世界の技術力の高さを実感して、トップの選手と比べたらまだまだパワーも少ないですし、あと基礎的な部分が少し抜け落ちている部分もあるので、そこを直していきたいなと思ってます。現在は習志野高校に通う高校3年生。高校では部活に入らず、カヌーの練習は週6回しています。この日やってきたのは鹿島川。
下校後は波のない鹿島川で基礎的なトレーニングを1時間ほど行っています。冬の時期を含めて1年中練習しています。土日は東京葛西にあるカヌースラロームセンターで鹿島川ではできない試合と同じような激しい波の中でより実践的な練習を行います。次が採用されるということになります。そして回転操作になります。宮古田照香選手の目も上から見えてきました。1本目、87.39 はまだここで小学生時代に長須さんを指導していた郷コーチにお話を聞いてみました。最初はですね、やっぱ緊張してる感じでしたね。初めて会った時はカヌって結構、まあ、皆さんご存知か分かんないですけど、怖いところを下ったりするんですけども、まあ、大体普通の子供はみんな怖がってなかなかこう動けないんですけど、彼女はもう最初から楽しそうに練習をこなしていたので、まあ、この子は伸びるだろうなって当時思いましたね。やっぱり水をつかむ力がすごく、力というか感覚ですかね、が非常に他の選手より優れていると思います。まあ、なぜかというと、多分小さい頃カヌーやる前は水泳選手をしてたって聞いたので、その点小さい頃から水をつかむ能力が高いのかな。で、今もやっぱりその能力が秀でてきて、それを使ってタイムを縮めるような漕ぎをしていると思います。もちろんやっぱオリンピックでメダルを取ってもらうっていうところを私は期待してます。今回は特別に長須さんに小型カメラをつけていただき、ボートがひっくり返った際に起き上がるテクニックロールを披露してもらいました。ドルなしバージョンも披露していただきました。この日長須さんの練習を見ていたご両親にもお話を聞きました。そうですね、本人がとても楽しそうに頑張っているので、私もできる範囲の、栄養面だとか朝練習しに行くとか、そういった時はなるべくこう手伝ってあげたいなと思って、時間を作ってサポートしています。カヌーの練習をして夕方帰ってきて、さらにその後、出身中学のママさんバレーとかに参加したりして、夜中もうだいぶ遅くに帰ってきたりするので、本当にね、体を動かしてるところしかもう見えないです。まあ、サポートで、まあ、一番私がやってるのはその先ほど言われた運転ですよね。まあ、大会金土日ってあるんで、木曜の夜にカヌーを船に車に積んで、で、まあ、出発して、で夜中運転して、で翌朝の、まあ、大会のスケジュールに間に合うように行くと。それが、まあ、木曜日まで仕事してるんでなんか夜眠くなっちゃって大変っていうのが、ね、そういうところが、まあ、私のサポートとしては一番頑張ったところかなと思います。はい、成績もその大会良かったりするともう帰りはもう楽しく帰ってくれますよねその次のロサンゼルスは
まあ、本人目指しているんで我々も一生懸命サポートしていきたいなと思っています。はい、インタビューからも家族の仲の良さが伺えますね。これからも続いていく長須さんのカヌー人生、最後に今後の目標などについて聞いてみました。まずは来年の代表選考会でシニアの代表に入り、ワールドカップや世界選手権に多く出場することで、大きな目標としてはロサンゼルスのオリンピックに出場することです。もともと水泳やってたって言って、それでそのコーチの方向性が合わずに辞めてしまって、その時にすごいスポーツというものが嫌いになり始めてしまってたんですね。で、私は転校してこういう今夢を叶えつつあるっていうか、楽しくスポーツやれているので、自分がオリンピック選手になって影響力のある人になったら、そういうスポーツで嫌なことがあって苦しんでる子たちに、そのスポーツの楽しさとかを教えられるような指導者になりたいなと思っています。カヌーで桜から世界に挑戦する長須桃佳さん、今後の活躍から目が離せません。